こんにちは、快適アートです。初夏の絵手紙、今日は焼酎とおつまみを描いてみました。今回使う画材です。吉祥の顔彩24色セット、筆ペン、彩色筆、裏面がはがきタイプの画線紙です。それでは筆ペンで線画を描いていきます。まずは左下にアサリの酒蒸しを描いていきます。器の形を描きますが、アサリがはみ出しているところは空間を空けています。形を修正しがてら少し厚みも描いておきます。上に乗っているアサリを描いていきます。貝殻の形を描いてから中身を描きます。中身は少し細い線で描いています。何も入ってない殻の方は貝の質感を少し描き加えておきます。こんな感じでどんどんアサリを描いていきます。綺麗に並んでいるのではなくて、いろんな方向を向いてアサリが乗っているので、手前にあるものから順に描いていきます。こちらは貝の表面が見えている感じになっています。細い線で貝の柄を描いています。手前に見えているアサリが描けたら、奥のアサリを描き加えていきます。器の厚みを少し描き加えておきました。次におちょこを描いていきます。飲み口の楕円を描き、そこから側面を描いていきます。底の方はガラスが分厚いので、その線も描いておきます。飲み口の厚みを描いていきます。細い線で描いています。次にとっくりを描きます。注ぎ口の部分を描いてから側面の線を描いていきます。ここは左右対称に曲線を描くのが結構難しいので、必要な方は鉛筆の下書きもあるといいかと思います。次におちょこに模様を描いていきます。これから夏になるので、氷を入れて冷たいお酒を飲むのに合うようなガラスのおちょこを描いてみました。中に入っているお酒を少しうっすら描いておきました。とっくりの方にも柄を描いていきます。あまりお酒を飲まないので、こういう道具についても詳しくはないんですが、今回いろいろと調べてみて、ガラス製の冷酒セットがすごく綺麗なものがあったので、それを参考にして少しデザインを変えて描いてみています。お好みでデザインや色を変えてみて描くと楽しいと思います。最後におちょこの下にコースター、お皿の上に箸を置いて線画は完成です。
このチャンネルの絵手紙やイラストはすべて私のオリジナル作品ですので、動画を参考にして模写やアレンジを自由に楽しんでください。気に入っていただけましたら、グッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。筆で着彩していきます。まずは黄土を取ります。水を加えて薄めの色味です。アサリの身の部分に色を塗っていきます。ところどころ余白を開けながら塗っています。色の濃い部分に重ね塗りして濃淡をつけています。水をつけた筆で色をぼかしていきます。次に対写を取ります。こちらも薄めの色味です。身の上に所々色味を足していきます。先ほどの黄土が乾いていないうちにやるとじわっとにじんでいい感じのグラデーションになります。次に代謝に水を加えてかなり薄い色味を作ります。殻の表面が見えているところなどに色を置いていきます。裏面の部分にも色がついているところはこの色を塗っておきます。次に濃い黄土をのせていきます。色味に少しずつ変化がついて自然なアサリらしい色味になってきます。次に栗皮茶を取ります。濃いめの色味です。アサリの貝殻の表面が見えているところに濃い柄を描いていきます。細かい線を引くようにして色を足していっています。裏の方にある貝にも少し彩色をしておきます。次に本藍を取ります。濃いめの色味です。上からさらに濃い部分の色を足していきます。細かいところは点を打つようにして色をにじませています。今回黒いお皿の上に乗っているように描いているので、お皿にも本藍で色を塗っていきます。はみ出さないように筆先を使いながら塗っていっています。お箸に色味を足していきます。上から栗皮茶をのせました。次にアサリの酒蒸しにネギをのせていきます。青草を濃く筆に取ります。筆で点々とするようにしてネギを書き入れていきます。緑色が入ると少し華やかになって美味しそうに見えてきます。次におちょことっくりを塗っていきます。群青を取ります。薄めの色味です。とっくりの下の方から色を塗っていきます。途中まで塗っておちょこの方も塗っておきます。
塗ったらすぐに水をつけた筆で上に向かってぼかしていきます。次に群青を濃く筆に取ります。柄の線に沿ったタッチで色味を加えていきます。少し払うようなタッチを使って塗っています。細かい柄の部分も筆先を使って塗っていきます。おちょこの方も塗っていきます。下の方が濃いグラデーションになっている感じを出しています。柄の線に沿わせたタッチで色を加えています。飲み口の部分も青いラインにしました。色が置けたら水をつけた筆でなじませていきます。こんな感じで完成しました。アサリの酒蒸し、お酒が進む味と書きました。今回のポイントは重ね塗りを活かしてアサリを美味しそうな色味に見せたことと、ガラス製のおちょこやとっくりを透明感のある色で仕上げたことです。ご感想、ご意見、リクエストがありましたらコメント欄で教えていただけると嬉しいです。快適アートの Twitter、Instagram もフォローよろしくお願いします。ハッシュタグ快適手紙のタグで皆さんの絵も共有してみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。